国際交流員ワクワク動画。皆さんこんにちは。松江市フランスの国際交流員イザベルです。フランスといえばテーブルマナーは難しいと思う方が多いかと思います。そこでフランスの家を訪問するときやフランス料理を食べるときにスムーズにできるようにテーブルマナーをいくつか紹介したいと思います。質問を出すときに皆さんもぜひ一緒に考えてみてくださいね。前半はテーブルの準備の仕方を説明します。フランスでは友達を誘うときに料理は順番に出てきます。何の順番でしょうか。まずはアペリティフ。その後は前菜、メイン、チーズ、デザート、コーヒーと命の水ということでリキュールですよね。アペリティフはジュース、アルコール、アミューズグール、ポテトチップスなどが出ます。アペリティフはダイニングルームではなくリビングルームで食べます。アペリティフが終わり次第、ダイニングルームに移動します。ダイニングルームのテーブルにはテーブル掛けやテーブルセット、ナプキンが置いてあって、飾りはお花やキャンドルが一般的だと思います。そこで最初の質問です。この4つの写真の中から正しく準備されているテーブルを選んでください。では皆さん何を選びましたか？正解は3番目でした。交流員のテーブルの準備を見て解決していきます。今晩のメニューです。交流員はこのメニューに合わせたテーブルを準備していきます。今回はペアになってカメラに向かってセットしてもらいます。アメリカとフランスのテーブルマナーは多分大体一緒だと思うけど、テーブルの設定を見たことはあるけど、自分でやったことほとんどないな。もしかしたら先にデザートを食べる？いや違う。自分で左だと思うけどちょっと覚えてない。その風にスープ食べて、ボウルを取ってこれですかな。ナイフとフォークも加えてください。本当にスープなのに。食事中にお母さんはナイフとフォークを持っていくにはいかないから最初に置きます。なるほど。なんかナイフの置き方もこうじゃなくてこうだと思うけど、なんか大きさの順番に置くと思う。だから、ちょっと自信がない。これかな。アントレが、最初に出てこなくても、その食器はこれはあると思う。とりあえずスープとアントレはみじん切りアボカドだったらナイフはいらないかな？いらないかもしれないけど、こうやって乗せて食べる。そうだね。これ歯があるからこれチーズでこれパン。これパン。おお、すごい。外から食べるかなと思うから感じがこれはどうするか分かんない全く分かんない。バターナイフはないかもしれないけど、だってバターと一緒に来るかもしれないけど分かんない。なんだろう、違和感あり。デザートはちょっと待って、スプーンだけでいいんだよね。アントレとメインだけ必要ってことだね。ってことはこれを1個増やす。これはデザートだからここだと思う。適当。これはどうなるかな？こっちかな？混乱する。お皿はこのままでいいと思うけど、そのスープボウルがないのがすごく違和感ある。でもスープはスープボウルにキッチンのところ厨房で入れてくるから。終わりました。私たちはこれで。今からメニューに合うテーブルの準備を紹介します。まず前菜用のお皿を準備します。スープを出す場合はスープボウルをそのお皿の上に乗せます。
アンソニーが言ってた通り、カトラリーは外側から食べる順に並べます。なのでこの例では最初にスープを出すので、一番外側にあるカトラリーはスープスプーンになります。これは右側に置きます。ナイフは右側で、フォークは左側に置きます。ナイフの刃は内側に向けます。チーズとデザート用のカトラリーはお皿の上に置くか後で持っていきます。チーズナイフの刃も内側に向けます。さっきの例ではわざとグラスを入れませんでしたが、普段はグラスを2つや3つを使います。赤ワイン用、白ワイン用、水用のグラスです。それでは2つ目の質問です。このグラスに何を入れますか？どんな順で並べますか？大きさも違うんですけど、この順番でいいかと思います。なぜかっていうと、もうさっきのフォークなどのセットも使う順番は外から内になりますから、まずは白ワインでしょ。だから最後に赤ワイン飲むからチーズと食べるときに、あとは量、それはお任せします。多分赤ワインの方が多い気がする。で提出します。完璧でしょう。自信ありますか？質問があるからない。なんか何も聞かなかったらあったかもしれないけど、なんか自信がある。もしかしてそれできると思うの？これは下が太い。赤は大きい方に入れるのは当たり前だと思うけど、下が太いのは大事と思う。赤は口が、外より細いと思う。分の1ぐらいかな。だったらもうちょっとかな。だってそれ結構少ない。置き場としてはこれが合ってると思う。これ手に近い位置どう思う？多い？いや、ちょうどいいくらいかな。僕はそれで満足。私もこれある意味満足じゃないけどね。回答としてはこれが満足。外から取るんだったら逆になるね。そういう風に考えておくんだったらこれだね。でも見た目的に小さいものが外がいいけどこれにします。これにします。ルークさん、カクさん、惜しかったね。確かにワイングラスは左から大きい順に並べて、順番は赤ワイン、白ワインになります。赤ワインの量はグラスの3分の1から半分まで OK ですが、白ワインは冷たいまま飲むので必ず3分の1にします。ただ、水は残念ながらお皿の左上ではなく右上に置きます。後半はフランス料理店に行くときに安心して食事ができるようなコツを教えます。レストランに入ります。注文する前に化粧室に行かない。それは NG ですよね。あとはお皿の交換はしないということで、相手の料理はすごく美味しそうかもしれないんですけれども、正式なレストランだと交換はできません。食事中に手持ちハンカチを使うのは、用意されているナプキンが汚れて使えないという意味になってしまうので、用意されているナプキンを使ってください。最後にきれいに折ってあったナプキンを元通りに折るのは不自然なので、丁寧にこのまま折ってテーブルの左側に置きます。それでは最後に交流員の協力をお願いしましょう。カトラリーに当てゲームです。では皆さん、フランスではカトラリーのポジションには意味があるって知ってましたか？あまり知られてないんですよね。
ではこのフォークとナイフのポジションを見て、でこの中から選んでください。ちょっと石焼き食べ終わりました。まずかったです。次お願いします。とっても美味しかったです。あ、すみませんです。では皆さん、最初にこちらからかな。これは何の意味でしょうか。せーのまずかったですって感じだねはい、次に行きましょう。せーの、食べ終わりました。ちょっと石焼きすみませんバラバラ。はい、次はせーの、美味しかったです。ちょっと石焼き、あ、食べ終わりましたが2つ揃いました。最後はせーの、次お願いします。次お願い。わあ、みんなすごい。次お願いしますって感じだねまずここは合ってます。まずかったですという意味です次は食べ終わりました大体みんなが知っているのはこれ。あとはちょっと難しいですね。次食べ終わりましたって感じだったんですけど、そうではなくちょっと石焼きすごい強いね最後は美味しかったですという意味です。次お願いしますのポジションもあります。見てみたいですか。プラスの形、プラス、次、はい皆さんどうでしたか。フランスのテーブルマナーは厳しいイメージがあるんですけれども、実際に理解すると面白いですね。もしフランス人の家を訪問したら、周りの人の行動を真似すればうまくいけると思いますので、マナーに集中するよりも食事を楽しんでくださいね。それではごちそうさまでした。バイバイ。